アッサラムアライクン。皆さんこんにちは。カメランイムラン TV のカメランです。今日は一人で撮影してますのでよろしくお願いします。今日はウイグルのラムダン、明け祭りローザヘッドについて話したいと思います。全世界のムスリムが1ヶ月間にラムダン断食が終わると、ラムダン明け祭りイードを祝います。ウイグル人はその日をラズエットと呼びます。ウイグル人にとってロザエットはすごく大事な祭りの一つだから、だいたい 1,2 週間前からこの日のために準備をし始めます。都会と田舎でのやり方や、あと地方によっていろいろ違いがあるかもしれないが、だいたい流れを簡単に説明します。最後まで聞いてくれたら嬉しいです。はい、ロザエットの1、2週間前からお母さんお父さんたちはお家の大掃除やいろいろ買い物、お菓子作りで忙しくなります。部屋や庭の隅々まできれいにしたり、壁を塗り直したりします。離れて暮らしている子供たちは親のところに手伝いに行ったり、一緒にお菓子を作ったりして分けてもらったりします。エッグに使う代表的なのはサンザーと呼ばれる揚げ菓子です。紐状態の生地を美しい螺旋状に揚げたサンザーはほんのり山椒の風味がして食べ出すと止まりません。癖になる味で僕も大好きです。サンザー一人で作るのが大変だから、親子で作ったりお隣さんたち何人か集まって一緒に世間話しながら作るのが普通です。作って売ってる人もいるから、仕事してて忙しい人は買ってきて、のテーブルに飾ります。サンザー以外いろいろウイグル独特な揚げ菓子、焼き菓子を作ったり買ってきたりします。あとは、くるみ、アーモンド、干しぶどう、干しあんず、いろんなチョコレート、アメちゃんなどを用意します。家族分みんな新しい洋服を買ったり、お母さんたちは大忙し。1年間新しい洋服買ったことない人でも、この日のために新しい洋服買います。洋服買えなかったら、靴下やスカーフだけでもなんか新しいものを身につけるそうです。住んでるところで面倒を見てくれる人がいない年上の人がいたら、掃除の手伝いしたり、自分たちの作った焼き菓子を、揚げ菓子をお裾分けしたり、準備はどうですかとか気にかけてくれたりなど、人の付き合いを大事にするウイグル人はこれを今でも守ってきています。子供たちは大人がのために忙しく準備してるのを身近で見てるから、この日がどんなに大事な日か知ってワクワクドキドキこの日を待ちます。それにもう一つ理由もあります。後で出てきますので、このままちゃんと聞いてくださいね。ローザエの朝、男性たちは近所のモスクに集まり、断食明けの集団礼拝をします。それをナマズと言います。ウイグルの男の子が7歳になるともう立派な男と言われるから、お父さんと一緒にモスクに行きます。ナマズをするためたくさんの人が集まるから、混乱がないよう子供たちが家で待つことも多い。集団礼拝ナマズ、季節によって始まるときは違います。女性は家で断食明けの食事を作ったりして、礼拝が終わるのを待ちます。ナマズの様子を少しだけ動画で見てみましょう。これはウイグルカシュガル市にあるエティカルモスクで何年間前に行われたナマズの様子です。ナマズをするためたくさんの人が集まって中に入りきれず、前の広場はもうどんどん人でいっぱいになっています。
これすごいね。聞くと神様の偉大さをもう一度感じますね。ナマズが終わると屋上で太鼓と奏内など演奏が始まります。独特のリズムが広場に響き渡り、広場には自然と踊りの輪ができます。この踊りはサマという踊りで、これに参加できるのも男性のみ。これを見てると元気をもらえます。モスクから帰ると亡くなった人の墓参りをして、亡くなった人たちが別の世界で苦しまず過ごすように祈ってドゥアをします。お墓参りが終わったらお父さんたちは家に帰ってきます。この時間まで子供たちがワクワクしてます。なぜなら大人たちは帰ってきて子供たちにヘッリックというお年玉をくれるからです。ヘッリックは自分の親や親戚だけじゃなくて親の友達や仕事の仲間からももらっちゃいます。子供たちにとってヘッリックをもらうことは何よりも嬉しいことで忘れられない思い出になります。の1日目は家族揃ってお母さん側のおじいちゃんおばあちゃんのところへの挨拶にしに行きます。そこでその家で用意されたのお菓子や食事をみんなでワイワイしながら食べたり、挨拶に来てた他の親戚たちからリックをもらったりします。それからお互い同士親戚たちのお家にの訪問をする。これをラッシュと言います。だいたいが始まって1、2週間は毎日誰かの家に行ったり、誰かが家に来てくれたり、毎日が楽しいです。親しい関係でしたら一緒に食事食べたりしますが、多くはお茶飲んだりお菓子食べたりちょっとだけ世間話して終わりです。お客さんたくさん来てくれた方がいいと思われます。のもう一つ楽しみ。日本で言うとお正月紅白歌合戦みたいなテレビでだいたい4時間ぐらいの歌や踊り、音楽、お笑いなどの番組があります。はい、こんな感じですね。Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Assalomu alaykum, muhtaram ayam ahli. Assalomu alaykum, Al-Roy qurilishining birinchi safida jafo tortib ishlayotgan hurmatli sazovar do'stlar. Assalomu alaykum, televizor ekrani oldidagi ayamlik bazmimizga jo'r bo'lib o'tirgan qadrli ko'rman do'stlar. Ro'za aytinglarga muborak bo'lsin. こういうの番組を見るのもの楽しみなそうです。はい、こんな感じで今日はローズに関する説明をしました。
最後まで見てくれてありがとうございます。次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。ウイグル語で、ほーし。